い出したよ。丸ごろい僕は困ったな。これからどこ行こう。僕らがだいぶ遠い帰る飽きてたものねたこと一人ぼっちだよ。随分静かになった世界で What about傷さえ動き出せばその後どこ行ったんだろう。あらゆる動物が喧嘩し始めた。大変だ大変だ。水がアップデートしてカエルは驚いてワニの口の中逃げ込んだ。ガブガブプロジェクトの責任者はどこだ。ライオンは超大成そう見てた子守が歌う。もうとっくにあんたの色長さする気がしてくるけどあの海が目のためにいないもうねいるよバイハットメロディー What a wonderful